もう一回。さあ、ということで今回もやってまいりましょう。どうもありがとうございます。ちょっとステージの途中で申し訳ないんですけども、とりあえず今回もスマホ版にアンコライセンスの方やっていこうかなと思います。で、とりあえず今回はですね、ちょっと今サブアカの方やってるわけなんですけど、まあいや一旦 OK ボタンを押していきましょう。はい、で本日からですね、イベントの方が始まりました。はい、こちらでございますね。はい、まずは、このニャンコチケットの方いただきまして、こっからでございますね。はい、こちらでございます。春節イベントでございます。本日から始まりました。この時期がやってきましたね。ログインスタンプの報酬の方でですね、縁起物の方をいただきましたけれども、こっから、あーなるほど、リーダーシップで、でそんでもって、あー10日目にリアチケット、なるほど、そのもって、あーなるほど、14日分かってなると2週間ですね、報酬の方がもらえますね。縁起物どうなんだろう。新しいさ、キャラクター追加されたりとかしてないかな。その辺まだ見てないんでね、とりあえず見ていこうかなと思います。今回はちょっとね、ちょっとたまにはサバーカの方でやっていこうかなと思いましたので、とりあえずいやいややっていきましょう。お、来ました、こちらでございますね。世界のお祭りを紹介、お祭りにゃんこ、中国、あ、行かないでも、春節編でございます。はい、魔を払い福を呼ぶ、花火や爆竹で盛大にお祝いにゃ。いいな、爆竹って使ったことない気がするんだよね。あ、いいや、ということで2週目からは新ステージ登場、なるほどね。そんでもって、あー、プラチナチケット、なるほど、販売開始ということで、これはもう買うしかないよね、これね。なるほどね。で、そんでもって、あ、ステージ1、これでございますね。お祭りにゃんこ春節編ということで、ステージクリアで伝説の縁起物を手に入れ、春節限定キャラをゲットしよう。あー、新キャラいるね、これ。猫獅子舞。うわ、めちゃくちゃいいね。はぁ、卵から重石を使って進化。なるほど。ってなると、古びた卵の状態でゲットできるんだよね。なるほどね。ってなると、あれか、鳥獣特攻持ちとかになるんじゃない？めっちゃ欲しいんだけど。で、そんでもってステージ2、春節ハッピープレゼント。あー、これあれだね、毎日来るやつだよね。毎日ステージクリアで猫缶20個をゲット、最大300猫缶ゲット、これはでかいですね。そんでもってステージ3、デッカの乱。あー、これあれだね、闇討ちの赤い敵バージョンですね。赤い奴らが、猛進撃の予感。なるほどね。ステージ4、イベント2週目の、2月の5日から開催、春節セールの戦い、最低報酬で、重石。あー、なるほどね、ゲットできるらしいですね。で、あとはまあログインスタンプ、まあ、そんな感じでございますね。新キャラクターめちゃくちゃ欲しいんだけど、獅子舞。あー、待てよ、プラチナどうしようか。ちょっとどうしようか。何これ、戦闘スキップでサクサククリア、期間限定ニャンピュータパック、やばくね、77個なんだけど、これすごいね。めっちゃスキップできるよこれ。レアチケットも3枚ついてくるからね、これでいいですね。おー、なるほど。てかちょっと待てよ、これさ、プラチナチケット買おうと思ったけどさ、今残高足りないんだよね。これ一旦補充しないとガチャ回せないからな。まあまあいいや、一旦とりあえずですね、ステージやっていきましょうか、せっかくだからね。あ、来た来た、春節ハッピープレゼントでございます。じゃあとりあえずこれやっていきましょうか。まあ去年もね、やったんでね、内容は全部同じかなと思いますけど、まあ改めてやってまいりましょう。じゃあ猫缶回収していきます。ハッピー。さあ、ちゃちゃっとやっていきましょうか。あー、この BGM いいですね。あー、もうあれから1年経ったんだ、すごい、あっという間ですね。ほんご、いや、時の流れはほんと早いわ。はい、ということで、20個回収でございます。あと、そうだね、あれもやっちゃいましょうか。縁起物の回収もしちゃいましょうかね。これですね、春節編でございます。これやっちゃいましょう。で、とりあえずこれもですね、30分ごとのね、教習スタイルのステージなんで、とりあえず3ステージで進めちゃいましょう。これも前回クリア時で大丈夫じゃない？じゃあ、これでいきましょう。どうしようかな。単発でガチャやろうかな。どうだろう、出るかな。拝めたらちょっと、あ、でもどうなんだろう、進化できるかな、このアカウントで。ちょっとわかんないけど、まあいいや、その辺はまた出たら決めようかなと思います。で、どうしよう、出なかったら、プラチナガチャの方回そうかなとは思ってるんですけど、ちょっと残高がないんで、ボサカード買ってこなくちゃいけないからね。あー、縁起物落ちました。はーい、まあいいや、まあその辺はとりあえずですね、尺見ながら考えていこうかなと思います。さあ、これももう終わりじゃないですかね。はい、余裕でございます。これ多分全20ステージぐらいあるよね、これ。結構あったよね、これね。なんか結構あった気がするんだよね。あ、なんだ、10ステージかな。あとミッション見ていきましょうか。なんかあるよね、ミッション。あー、なるほどね。なるほど。経験値でしょ？縁起物はもらえたりはないのね。あー、なるほど。じゃあいいや、とりあえず単発3回回していきましょうか。あ、3連続、単発でいいか。3回しか回せないからね。まあ、とりあえず単発で奇跡が起こればいいなと思いながらやっていきましょう。じゃあいきまーす。はい。さあ、どうでしょうか。せめて、まあ、どうだろうな。おー、いやー、嘘ー。おいおいおい、マジかよ。
ありがとうございます。ちょっと早いよ、たまごちゃん来るの。じゃあもう終わりなんだけどまあいいや、もう2回使っちゃおうか。マジかよ、ここで来るとは思わなかったわ。ちょっと素材足りるかな。素材が足りるんであれば、もうこっからどんどん進化させてもいいんじゃないですか、これ。どうしよう。おー、ニャンピュー、嬉しいですね。あと、ニャンピューのパックもちょっと欲しいよね。あれもまた後で買いましょうか。ニャンピューはめっちゃ使うからさ、なかなかってか、なんだっけ、あれ何でだったっけ、あれ。あれ EX だよね。だった気がするんで、ちょっと卵ちゃん見ていきましょうか。どこだっけ、あ、いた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 。204でございます。じゃあ、とりあえず、これを第二形態にさせまして、で、どうだ、素材見て。うわー、これはきついなー。あと2個、嘘でしょ、そんなに溜まってたんだ。うーわ、マジで。うわー、まあ、ちょっと、うーわー、なんかないか。このアカウントでさ、いやー、足火に砂漠クリアできる？でも2個だもんね。各2個だから。今全部回収無理だもんね。うわ、悔しいこれ。うわ、マジか。残念ながら回収できないですね。どうなんだろう。あのさ、ミッションのさ、達成報酬とかさ、ないか、さすがに。あれ？ちょっと待って、どこだっけ？あれ？ちょっと待って。あれ？あれ、どこで見るんだっけ？あれ？これさ、このインフォメーションのま、ちょっと待って、押しても、あれ？ちょっと待って。ランクのさ、あの一覧見たいんだけど、見れないんだけど。あれ？これどうやって見るんだっけ？ちょっと待って。あれ？あ、なんか見させてくれないみたいですね。マジかよ。うわー、進化させたかったな。いや、何のために出たんだよ、もう。ということで、残念ながら進化できませんでした。まあどうだろう。まあ直近でできるとしたら多分保安課の方でやるかもしれませんので、まあちょっと進化させたら動画の方で使っていこうかなと思います。で、あとプラチナチケットもですね、どうだろう、近々やろうかなと思いますので、この動画で繋げるかわかんないんですけど、まあその辺は、適当に考えようかなと思います。ということでまた次回動画でお会いしましょう。ミッションの報酬一覧どうやって見んの？ということでまた次回動画でお会いしましょう。バイバイ。さあ、ここからは、ほわかの方でも、春節イベントガチャの方を回していこうかなと思います。縁起物の方がですね、まあ、11個ということで、11連の方がですね、1回回せますので、とりあえずこれで、獅子舞の方ですね、ちょっと当てていこうかなと思いますよ。じゃあ行きまーす。さあ、どうでしょうか。さっきね、サバカの方で奇跡が起こったから、ワンチャンこっちでも来てほしいところではありますけれども、さあ、たまごちゃん来い。たまごちゃんが来ればもう確定だからね、来い。よし。今回は正直いいよ。今回は、なんか、調子いいですね。よし。OK。じゃあもう、目標達成でございますね。どうしようか。すごいね。めちゃくちゃ調子いいじゃん。なんで？もう、まあいいや。じゃあ、とりあえず、せっかくなんで、たまごちゃん進化させていきましょうか。多分、こっちのアカウントだったらね、進化っていうか、素材が足りると思うんで、大丈夫かななんては思ってはいるんですけども。あ、いた。はい。じゃあ、たまごちゃん、とりあえず、レベルの方、上げまして、さあ、どうでしょうかと。全然余裕でございますね。じゃあ、とりあえず、30レベルに上げていきましょうか。まあ、29レベルでも問題ないのかなとは思うんですけれども。よし！ OK！ じゃあ、早速、進化させていきましょうか。で、そんでもって第3形態になると、真の姿を表す、さらに鳥獣特攻も取得っていう感じなんですけども、そもそもあれか、赤い敵と属性を持たない敵に滅法強いなんだね。なるほどね。あと攻撃力弾持ちですね。へえ、なるほど。まあいいや、じゃあ早速進化させていきましょう。じゃあ行きまーす。はい。さあ、サイズはどんな感じなんだろう。でもそこまで多分大きくないと思いますよね。ああ、かわいい。なんか、めちゃくちゃかわいいな。はい。ということで、覚醒でございます。おー、めちゃくちゃいいね。じゃあ、せっかくなんで、マイロコール、下のテキストの方を読んでいきましょう。激しく獅子を舞うおめでたいキャラクター。縁起の良い噛みつき攻撃は、赤と属性を持たない敵に滅法強く、鳥獣特攻を持つっていう感じでございます。縁起の良い噛みつき攻撃なんだね。なるほどね。じゃあちょっと噛みつき見てみたいんで、じゃあいつものチャレンジステージの方で軽く使っていきましょう。
さあ早速猫獅子舞の方使っていこうかなと思いますよ。じゃあとりあえずリッスンが城に近づいたら出していこうかなと思います。よし、じゃあ早速出していきましょう。はい、さあ噛みつきを。おー、なるほどね。ちょっとちらっと中の猫が見えましたけれども、これもなかなかいいですね。でも動きがいいな。なんか可愛いねこれね。サイズ感も相まってすごく可愛いですよ。はい、ほらちらっと猫が見えましたね。そんでもって攻撃力ダウンもさせましたね。なるほどね。まあ、あとは長寿特攻持ちなんで、いやーどうだろうな、使いこなせるかな。まあ属性を持たないって人は赤い敵なんでね、どうしようかな。まあなんか該当するステージがあったら後でか、まあ今回どうしようかな、あれば使ってみようかなと思いますけど、まあとりあえず見た目に関してはこんな感じでございます。なかなかいいキャラクターでございますね。おーおー、いいんじゃない。なかなか一撃結構でかいね。まあでもさすがあれだよね、属性を持たない敵もあれだから含まれてるからかなりでかいですね。じゃあいいか、殺す。あーもうやめて、もうブラックマン、もうもうこれだよもうそう、ちょっと押されちゃったじゃん。まあいいや、ということで、まあそんな感じでございました。この辺だったらいけそうじゃない。じゃあ最後にですね、乾燥荒野エリア2でございます。まあ足びね砂漠の方でも使ってみようかなと思いますけども、どうしようかな、もう序盤から出していきましょうか。じゃあとりあえず壁を出しつつ、獅子駒でございますね、これを出しながら様子見ていきましょうか。よし、今のところ、おー、いいね、攻撃力ダウンさせておりますよ。あ、全然余裕ですね。あー、でもここから黒い敵が来てるからちょっと怖いな。じゃあちょっといろいろ増援出していきましょうか。あー、なるほどね。おー、でもいいんじゃないですか。おー、めちゃくちゃいい。よしよし、じゃあこっからだよ。こっからボス戦が始まりますので、このボスが倒せればなんですけどもね。どうだろう。あ、よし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 、いいぞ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 、よしよし、頑張れ頑張れ、あともう少し、よし、オッケー、大丈夫そうですね。まあ飛脚もいたんで全然余裕でございましたね。はい、ということで、あ、黄金ね、なるほどね。ということで、まあそんな感じでございました。まあ、後でですね、プラス上げる方も随時やっていければなと思います。ということで、次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。